見つけたくて今なんかこれっぽっちもない伸びてたそう使うんですぐ未来が先ほどとればだけ見つけたくて今なんかこれっぽっちもないバスを一人取れずにとても手に回り進むのならそれが出る優しさがこれないよ実と何が起きようこからねまで離さないでくれたから守りないって言ったのななんか飛んでる。今なんかこれっぽっちもない自由をつかんで未来が咲き誇る君といえばYeah.